ゆういちビジョン、あ、ゴー。はい、どうも、始まりました。ゆういちビジョンのりゅういちです。どうも。前回の動画に引き続き、GoPro Hero 4 セッションのですね、紹介とですね、それに伴って Amazon より到着した商品がありますので、そちらも紹介していきたいと思います。それでは早速、まず Amazon から到着した商品を開けていきたいと思います。てれー、こちらの商品が届いたわけなんですよ。こちらの商品はですね、ヘッドストラップとですね、クリップですね。このクリップはですね、帽子なんかをですね、後ろ向きにかぶった時に差し込んでつけるクリップになります。それでは早速ね、開けていきたいと思います。なんかすごいことになってますね、これ。ですね、これの開け方がですね、結構わからない。多分折り込んでるのかな、どうなってるのかな、ほら、あのですね、これはですね、接着剤で固めてあるんですよね。だから結構強引にすると外れます。まあハサミでいっちゃってください。皆さん購入して開けるときはですね、ということでハサミで切っていきます。また反対側からですね。パッカーンですね。はい、そうそう、まあちょっとですね、雑ではありますが、これをあの帽子のね、このあの、わかります、こういう部分ですよね、にこうやってはめるような感じですよね。はい、で続いてこちらですね。とまあこんな感じになるわけですよね。うん、これはちょっとね、僕の視点で捉えたものが動画で撮れるということで、これはやっぱりですね、必要不可欠ですね、僕にとっては。はい、それではですね、続いて前回のですね、本体説明の続きということで、説明をねやっていきたいと思います。この GoPro Hero 4セッションなんですけど、充電の方法なんですけど、横のですね、マイクロ SD カードの挿入口のですね、この蓋をこう開けるじゃないですか。そしたらですね、この上の部分にありますマイクロ USB のポートにですね、この付属で付いてきたマイクロ USB をですね挿します。そしてですね、 USB のハブ、それに挿して充電できます。だいたいおよそですね、2時間程度でですね、充電が完了するそうです。一度挿してみたいと思います。動画の関係上ですね、ちょっと付属のマイクロ USB のコードじゃないんですが、違うやつでちょっとやってみるんですけど、この部分にですね、マイクロ USB を挿していきます。するとですね、わかりますか、今赤い LED が点灯しましたよね。これで充電されてるんですよ。ちなみにですね、裏にも赤の LED が点灯します。 GoPro 専用のですね、まあ、ちょっとこれ違うんですけど、コンセントチャージっていうものが別売りで販売されています。今どっかこの辺出てると思うんですけど、それを使うことによって規定時間で早い充電が可能になるそうです。それではですね、続いてですね、この GoPro で映した映像をですね、モニターできるアプリケーションがありますので、その GoPro のね、アプリの紹介をやっていきます。GoPro のですね、アプリケーション、
タブレットとかですね、スマホで GoPro で撮影した動画をですね見れるようにするモニタリングできるというアプリケーションがあるんですけど、そのアプリケーションをですね、GoPro のですね公式サイトからダウンロードすることによってですね、カメラのですね詳細なね設定ができるようになります。GoPro の公式ホームページと詳しい説明などの詳細はリンクを説明欄に載せておきますので、よかったら後でゆっくり見てください。それではですね、まずここにありますよね、アプリのマーク、これをポチッと、はい、開きました。それではここをポチッと、もうちょっと自分の名前で今設定してあるんですけど、コントロールって書いてありますね。これポチッと。で、今回ですね、もう設定してあるので、僕の場合はこれをポチッと。あとは本体のですね、わかりますかね？本体のこの部分を押します。この時にですね、いきますよ。この状態で、はい、落ちます。で、あとはこのここをね押してやってコントロール、はい、今つながりました。いやー、ちょっとですねドキドキですよね。これつながんなかったらね、レビューなんていうレベルの動画じゃないですよねちょっと下手な部分はありましたけど、こんな感じでね、こんな感じでつながるわけですよ。まあ、あと詳しいことに関しましてはですね、ちゃんと説明欄にリンクを載せておきますので、それを参考にじっくりやられるといいと思います。それとですね、一番大事なことをですね、言い忘れてました。これをですね、充電が足りてない状態で使ってですね、もし録画中にですよ、充電がなくなりましたと同時に電源落ちますよね。大丈夫、もうその時点できちっと録画も終了するんですよ。だからこの GoPro すごい賢いんですよね。それとですね、充電中、こういったものを使ってですね、充電中操作、あと録画も使えます。ただしですね、唯一できないのは USB、 マイクロ USB でパソコンにつないだ状態での稼働ができないということです。はい、ということでですね、もうお時間となりました。それではまた、さよなら、さよなら、さよなら。